皆さんこんにちは。あきえちゃんのチョベリグ発信地のお時間でございます。イエイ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 今日はテンション高し私のお相手はいつも通りタクピー編集長でございます。よろしくお願いします。お願いします。はい、今日はもう1回目2回目舞台を終えて、そして次3回目までの合間ということでございまして、はい、もうすごいエンジンかかった状態で来ておりますの で、じゃあちょっとまた質問をぶつけてみたいなと。質問 誰の質問。今日はもうまた僕の。あなたの質問ですか。はいはいはい。もう最近なんかいろんな人が質問してくれるから、なんかまたそれはまた他はまた集めておくんで。あ、まあ、はい今日僕が聞きたいのは、はい、何でしょう。昨今のテレビとか、はい、まあ、YouTube もそうなんですけど、お笑い芸人とかを含めて容姿いじり、容姿いじり、まあ、そのルックスを、あ、ルックスの方の容姿ね、いじることを、まあ、そういうのやめていこうじゃないかっていう風潮が結構、それ困るあるわけです。例えば渡辺直美さんがオリンピックの演出で豚っていう演出をされたことに対してそれが違うんじゃないかってなったりとか、ありましたね。とある女性芸人の方はもう私たちは容姿ネタをしませんって宣言したりとか。あ、そうなんや。そういう、私もそういうの疎いから。あ、でもそれでずっと成立してたんじゃないんですか、この世界は。まあ、この世界はそうかもしれないですけど、うん、ただそれはやっぱり世間一般の人に落とし込まれるパターンもあるとは思うんですよね。なるほど。どう思いますか、それは。どう思いますか。まあ、言ったら容姿ネタ一筋。要は本人が思わなければいいわけでしょ。うん、まあもちろんそうです。だから何と言うて、まあ私の場合はもうビジネスブサイクやって思っておりますんで。そんな言葉、はい、いやだから本人はそう思ってないわけですよ。なるほど。明菜さん自体 は自分のことそんなにこう臭いも思わないしもう見てられへん化け物やって言われるような、はいはいはい、そこまででは言ってないと思うし、はい、まあそれなりに64歳の割には若さをキープしてるんじゃないかって自分でも自信を持って、うん、お届けしてるつもりなので、はい、だからなんかそれで落ち込むっていうようなことはございませんし、うん、むしろそういうことを仕事の邪魔せんといてみたいになりますから。あ、で世間の風潮に関してはどう思う。世間がそうなっていくのは別にもう仕方がないことですか。どうなんやろう、今に限ってことかって、まあ、確かに思ったりするし、うんうんうん、で実際に心ある人はそういうことを口にするのであろうかって思うの、うん。もうやっぱりそういうことで笑いにしたりする人はその人の心根が問題であって、うん、受け止め方っていうのは人それぞれやけど、それをそういうふうに受け止めなければいいじゃないかと思ったりするんですが、うん、どうでしょう。まあ、その分かんないわ、それ使い方次第な気はするんですよね、うん、正直言うと。舞台で言うっていうのはキャラクターだったりとか、そうそうそうお笑いっていうところだと思うんですけど、そこで何がしかの笑いが生まれたり、そこでこう例えばここで出てきたらあかんっていう時にまあ、例えばこの告白しましょうって言ってる時に、まあ、不細工な人が突然現れて、違うねんとかいうオチとかよくあるんですよね、はい、でそういうキャラクターとして、あ、この人はどっちかっていうと3枚目なんや、どっちかって2枚目なんやってこうはっきりと分けられると、お芝居も作りやすいし、うん、見てる人も分かりやすいっていう意味で、はい、もう私は3枚目に属してラッキーって思ってます、ね、はい、あ、ラッキーと思ってますか。いや、最初はね、最初はそう思ってないのに突然こう言われ出した時は、はいはい、戸惑いありましたよ。それは何年ぐらい前ですか。それをやめようかなってこっちに入って、で今までそういう部類じゃなく、どっちかって2枚目の部類でいてただけに、はい、なぜこのようなことを言われるのかっていうことがちょっとはい、はい、んってどういうのか、まあ、だから不細工やなっていう、うんうんうん、それをまあまあ、今からだから25年ぐらい前とかですか。もっと前、30年近く前、やめようかな、終わりぐらいですよね。そうそうそう、30年以上前、ね、不細工やなって言ってても、それを受けたってことですよね、当時は。当時は私の受け方が違うから、これ言ってもしゃあないわになったと思います。あ、だからなんでって顔になっちゃったから。それに対して受け答えもあると思うの。絶対にこう不細工な、誰が不細工やねんっていう受け答えをすることで笑いって生まれることもあるし、うんうんうん、そしてなぜかそれをやりだすとお客さんが本当に受けたのよね。
なんで明愛姉さんの顔だけで得やなってこう微妙なところもあったんやけど、そのうちにそれがなんかビジネス化するというか、はい、それ言ってもらわないと私目立たないじゃないみたいになって、で実際そのよく何度も言うんやけど、今入ってきてるべっぴんさん役してる子は本当に綺麗、本当に綺麗な子が入ってきて、もうまずオーディションの状態でどっち行きかちゃんともう分けられてる状態があると思うんやけど、私が入った時って分けられてないので、ただ女子としてのまあまあ普通に若けりゃあの2枚目ができた時代やったから、それが綺麗や綺麗やって2枚目やってる時に言われて、実際にあの外に出て人におったら綺麗綺麗って言われてるけどそれほどやなっていう人もおるわけよ。そのやっぱり口が悪い人、その容姿維持するようなはい、心ない人はそういうことをへっちゃらで言うわけですよ、はいはい、そしたらやっぱりこっちも気悪いしっていう意味やったら、今やったら 100% 綺麗って言われるんですよ。なるほど、もうすでにそのハードルがめちゃくちゃ低い。そうで綺麗とかうわ可愛いってめちゃめちゃ言われるの。ああそうですか。で直にそれを言われることはすごくやっぱりいい気持ちになるので、私はラッキーってそういう意味で思ったりしてます。例えば一般の人から、うん、そのぶっさいかなっていじられることもあるとは思うんですけど、うん、あるある、オーマイガーって言う、うん、そんなのはどう思われますか。でも多分それは面白いと思って言ってはるんやろうから、うんうんうん、その後もずっといじってきたら失礼よって言うかもしれないけどははは、うん、したら大概それでお前ガーって言ったらすいませんって言ってくれはるんで、あの全然大丈夫です。なるほど、まあ、じゃあテレビとかその世の中の容姿いじり禁止っていう流れ自体には賛同できるのはできるんですか、それともそういう風潮はちょっと困るのはな。いや困るも何もその、うん、言う必要がないので、うんうん、そうあのそれは言っちゃダメって言ってもそれは全然いいとは思うんですけど、それが例えばテレビ界とかでそういうのを禁止とかされたら、まあ、私らにも関わってくるわけで、うんうん、それちょっと困るなっていうのは思うけど、うんうんうん、言うべきじゃないっていう心ある人は言わないんですよ、うん、だからそこはもう本当にあの皆さんがそれぞれ戒めてほしい。そういうことを言うことってかっこ悪いことだとか、あの、まあ、他人に対して、うん、なんかそういう決していい気持ちがすることじゃないとかね、うん、そこはもう自分で覚えてほしいって思います、ね、あなるほど啓発的な動画になったと思いますよ。え、そうなの。あどうしましょう、どうしましょう、わ叩かれる。いや叩かれる何なの、バズ、あバズる、え違う、何、まあ、あ荒れる、炎上でしょか、炎上、炎上されるする、あれ何言ってるんですかとにかく私が言いたいのはその関係性っていうものを大切にしてほしいって思います。関係性もないのに人をいじったり腐したりすることは私はよろしくないと思います、うん、そうじゃなくてある程度の関係もできてお互いが嫌な気持ちにならない状況なで遊んでるんであれば容姿いじり OK、 それで笑いが起きるんだったら OK と思います。私たちの仕事もそれで成立してますし、だからその一般的にでもそうだと思いますし、関係性も何もないのに人をいじったり腐したりすることは本当にやめてほしいし、それの意味やったら私は容姿いじりアウトって思いますが、でもそうじゃない感じで、お互いにこういじり合うっていうのはそれはお笑いの一つなんで、うん、あっていいんじゃないかな、うん、なかったら困るし、うん、キャラクター封印、そうそう、はい、封印しなくてはいけないので、はい、そんな感じでございます。なるほど、わかりました、はい、では、はい、そういう具合で明愛ちゃんのチョブリックトーク、高評価コメント、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあねー。